どうもこんにちは、鈴川彩子です。本日はこちら、プラレールにぎやかアナウンスサウンド E7 系新幹線輝きレールセットで遊んでみたいと思います。 E7 系にね、たくさんのね音が入っていて、あとレールとかもね、このエコレール、緑色のエコレールがついてたり、ブロック橋脚もね、エコのね茶色いエコブロック橋脚がついてたりしております。まぁ、ちょっと開けてみよっかね。すごいね、音が本当に種類がたくさんね入ってるんだよね。あったー、いいなだけー。おー、開けちゃう？ん？電池？電池もついてる。お、初回特典で単4のエボルタが2本ついてます。プラレールはね、やっぱりこのエボルタがねおすすめです。ほら見て、いつものレールと色が違うよ。プラレールのいつも青とかねグレーだけど、これはエコレールですね。エコレールセットで入ってるの初めてかな、このエコレールがね。今回のセットが初めてですね。これだ、これもね、エコブロック橋脚だって。これもエコなんだって。これそれもね、エコだね。エコレール。うん、ジェイちゃん、そうだそうだ。実はね、今回のこのサウンド E7 系、まあ、このね、車両自体から音が出るようになってるんですが、なんと、この上、着せ替えで、このね、これは E5 系かな、 E5 系をこう着せ替えさせることができます。だからどっちでも楽しめるんだね、音はね。駅にね、いろいろシール貼ったりして、とりあえずまずこの基本レイアウトで組んでみたいと思います。目的地カウンターだって。それぞれこれ実際に、まあ後で走らせてみたらわかるけど、プラレールが走った長さ、走った距離がどれぐらいのものと同じなのかっていうのをね、その音声でね言ってくれるんですけど、それのカウンターなんですね。なるほど、だから1個ずつ下げていけばいいのか。1つずつ引いて、大阪城の高さ 58m、 ジャンボジェット機の長さ 75m、 それぞれプラレールがね、もうぐるぐる何周もして 12m に達したら大型バスの長さと同じだよ。次 58m まで達したら大阪城の高さと一緒だよってことを教えてくれます。それが分かりやすく一覧になって、一番最後は 15,000m、 東京大塚駅間の距離、おー、これが一番大きいです。15,000m。さあ、レイアウトが完成しました。基本レイアウトはこんな感じで、全て、このセットのね、入ってるものだけでこのレイアウトが作ることができます。いいね、ずっとぐるぐるね回るんだろうね。後ろにサウンドの、これはオンオフかな、ボタンがついてます。ちょっとじゃあオンにしてみましょう。なんか今すごい、もう一回やったらもう一回なる。お、いいね、じゃあ走らせてみようか。 ね、走らせたらほら変わるんじゃない、またね。じゃあ時間オンにして、出発進行。おー、ちなみにこれ今ね、あのセットに入ってた初回特典のエボルタで走ってます。おー、おー、さあさあさあ、しばらくこのまんまかね、止めたりしたら音鳴るのかな。お、バーンって言ったね、今ね。いないね。
お、なんか今言ってたぞ。一回止めてみよう。今なんかおめでとうみたいななってたよね。大型バスの長さ。おそらくはしゃだって。もう今大型バスは行ったんじゃないの？ねえ、次はじゃあなんだろう。もうちょっと走らせてみて、チェックン。チコーン。映えますね、青がね。あ、そうだ、チェ君これね、ところがしでもいいんだよ。え、ここレール走らせてごらん。お手手でコロコロして。そうそうそう、それでもね、そっちの音は聞きやすいかもね。ほらほら、新幹線16両編成の長さ、スカイツリーの高さ。おお、すごいね。ここから東京上野駅間の距離、富士山の高さ。へえ。
あ、でもこう考えるとすごいね。東京上野間の距離より富士山そんなでも変わんないね。100メートルちょっとだね。新幹線とどよきレールセットでした。ありがとうございます。